ご利用のレゴのご注意ください。今後の発車の電車は1番線から10時30分発野球大使です。1番線に停車中の電車10時30分発野球大使となります。1番線に到着の電車は大量リストでご乗車になりますのでご注意ください。 JR 東日本からお願いいたします。ただいま JR 東日本では警察と連携して駅や車内の警戒を強化しております。駅構内で不審物や不仲な点がございましたら、お近くの駅係員または警備員にお知らせください。お客様のご協力をお願いいたします。